はい、皆さんのテントモです。有志エンゲージの実況となります。今回なんですけども、本日のねメンテナンスでアップデートされる内容に、つきまして、ここでねちょっと見ていこうかなと、で解説しておこうかなと思います。まあ、メンテ中にねこの動画見てくださったらなと思いまして、はい。でアップデートメンテナンス予定12月15日メンテナンスのお知らせ、はい、ということで、はい、いつも機動戦士ガンダムユーシーエンゲージをご利用いただき誠にありがとうございます。下記の日程にてメンテナンスを実施いたします。メンテナンス期間中はゲームをプレイすることができなくなりますのでご注意ください。メンテナンス終了後アプリの更新をお願いいたします。メンテナンス期間2021年12月15日11時から18時予定なのでね、伸びる可能性がありますね。メンテナンス時間は事前の予告なく前後する場合がございます。あ、早く終わる可能性もあるんですね。でメンテナンス内容、イベントバトルラッシュの開始、イベントガシャの開始、 MS ガシャ、キャラガシャ、 UR 確定、 MS ガシャ、 UR 確定、キャラガシャ、 SR 以上確定、 MS ガシャ、 SR 以上確定、キャラガシャの更新、まああれか、あのガトードームが追加されるってことかな。86万 DL 記念キャンペーンの開始、機能回収と調整不具合の修正となっております。86万 DL 記念はガシャチケットねもらえるやつですね。はい、機能回収調整内容、スキップチケット使用時に獲得できるスキップ報酬を追加。このタイミングでスキップチケットがリニューアルいたします。はい、やりました。これでスキップチケットを使用しても経験値のアイテムがもらえるというね、非常に美味しくなりましたね。はい、で部隊編成数を6部隊から10部隊に変更。あ、なるほど、さらにいろんな編成を事前に組むことができると。なるほど、まあ僕はまだ5部隊までしか使ってなかったかな。まあ使ってる方はね全部使ってるんでしょうね。まあ5も6も一緒か10部隊ありがとうございます。MS が製造可能な場合、キャラがオファー可能な場合に MS 一覧ボタン、キャラ一覧ボタンにバッジを表示するように回収。ああ、なるほど。今までは、ポチって押さないと、中身を見ないと分かんなかったんだっけ？この画面から分かんなかったのか、かな？うん。まあ、ちょっとしたいい機能ですね。はい。でバトル中の敵エースの強力な攻撃発動時のカットインをオンオフできる機能を追加。おお、いいですね。よりサクサク進めることができます。バトル中のナビゲーターの戦況報告をオンオフできる機能を追加なるほど、マリちゃんを黙らせるっていうことができるんですね。なるほど、僕はね、毎日あのムムムをね聞くためにやってるのでそう、あれがないと始まんないと。はい、で舞台編成画面、詳細画面、強化画面へ遷移した際、左右矢印ボタンをタップすることで編成中 MS キャラを強化対象にできるよう回収。まあ、便利になった感じですね。はい、で交換ポイントの表示をガシャ実行前、ガシャリザルト画面に追加。まあねどれも快適になったと思っていただいて OK かなと。はい、で旧作映像に明るさ設定ボタンを追加。あー、旧作映像、あのストーリーモードのあのアニメ、昔のアニメ。はい、でクラン画面に入った際にチャットが自動的にスクロールされないように調整。ガーって一気に下に降りますよね。でもあれでいいんですけどうん、結局一番最新のものが見たいので。はい、でクランチャットの救援依頼を一定時間経過後に非表示にするように開始。ああ、これはいいですね。もう終わってるようなね、救援依頼は、ね、削除っていうか見れなくしてもらって大丈夫です。ガシャチケットを一度に複数枚使えるように回収、最大10枚。お、これは結構皆さん望んでいたことなんじゃないですか。コメントでもありました、早速やってくれましたね。やってくれたな。うん、10枚一度に使っても SR 以上確定には なりません。それはね、ダイヤではないから。うん、ああ、なるほどね。これは早くもやってくださいましたね。いまだにガンダムウォーズはこれがないんですよね。そう、一つずつ、1枚ずつ単発チャレンジをしていかないといけないというね。うん、もう5年経つんですけど。そう。早い。早いですよ。これは
比較対象はガンダムウォーズでいいのかなと。5年経っても未だにね、単発1枚ずつチケットを回すガンダムウォーズと、開始まだ1ヶ月経たずに早速ね一気に10枚回せるって、これはすごい。ガンダムウォーズプレイヤー、ガンオミンの方はもう歓喜でしょうね。うわー全然違うわって、まあ僕はね単発好きなので、単発心なので単発でやっていくんですけど、まあ時間がなかったらねちゃちゃっと、はい、まあまだガシャチケットそんなにないの で不具合回収、特定条件の共闘参加後にいずれかのバトルをプレイするとマップデータが破損しビルなどに引っかかってしまう不具合を修正。一度ありました。一度ありました。これはありがたい、というかやってもらわないと困る。サポート機体選択画面でフレンドが一定数いる場合リストの更新ができなくなる不具合を修正。ああそんなのがあったんだ。で特定の条件によって1日1回無料ガシャが数日間引けなくなる不具合を修正、なんかあるって聞きました。これは結構重大ですよね。でチュートリアル中で特定の条件で発生する進行不能を修正。ああそうなんだ。その他軽微な不具合修正。なるほど、いいですね、不具合を修正してくださるのね、しっかりした対応なのかなと。お腹減ったお腹減りました。で、メンテナンス協力のお礼と不具合のお詫び、メンテナンス終了後本メンテナンスに関する ご協力のお礼としてダイヤ300を順次配布いたします。ありがとうございます。単発1回分、そしてまた数々の不具合のお詫びとして以下を配布いたします。共闘不具合を起点とする地形データ異常など各種不具合のお詫び、ダイヤ500個、コイン12000枚、おーやった。さらに単発1回分ですね。コインもありがたいね、コイン12000、ありがたいですね。はい、では共闘の共闘が終わった後に真っ暗になるあの不具合は今回で改善されるのかな。あれが結構僕頻発したんですよ。共闘終わった後に真っ暗になって、音楽はね BGM は流れるんだけど先にもう全く進めなくて、アプリを落とさないと進めない。あれが一番厄介な不具合でしたね。ビルに引っかかるのは1回しかなかったのでいいんですけど、まあよくはないんですけど、そう、あの真っ暗で音だけ流れる状態のあれが今回改善されてなかったら、またね次回やってもらいたいなといった感じで、はい。1日1回無料ガシャが特定条件下にて引けなくなる場合がある不具合の詫び、 MS ガシャチケット5枚、キャラガシャチケット5枚、ありがとうございます僕特にそんなこと起きなかったんですけど、ありがとうございます。全プレイヤー共通、素晴らしい、素晴らしいですね。これであのガトードムというか NTD 引けなかったらこれ使っていきたいと思います。配布対象2021年12月15日10時59分59秒までに作成された全アカウント、受け取り期限30日。あ、なるほど、新規アカウントには配布されないとね、メンテア系の新規アカウントには配布されないといった感じでございます。注意事項、クエストに挑戦する場合はメンテナンス実施時間にご注意ください。期限ありのプレゼントボックスに入っているアイテムなどには受け取り期限がございます。メンテナンス中に受け取り期限を経過した場合は自動的に消滅いたしますので、メンテナンス前に必ずプレゼントボックスよりお受け取りください。まあ全部、すぐに受け取っているので大丈夫です。僕はお客様にはご迷惑をおかけいたしますが、ご理解ご協力のほどよろしくお願いいたしますといった感じで、今後とも機動戦士ガンダム有志エンゲージをよろしくお願いいたします。機動戦士ガンダム有志エンゲージ運営チームとなっております。長かったですけど読み切りました、初見ですはい、はい、ということで、はい、まあ、こんな感じです。改めて一つ一つ触れていくことはもうしません。だいたいねこんな感じのことがメンテナンス中に行われますよとね。中には非常にありがたいものもありましたね。スキップチケットリニューアル、あとはガシャチケット一気に10枚引けるとかね、はい、あとは不具合修正といった感じでございます。というわけで、まあ、この動画ね、メンテ中にぜひとも見てもらって、暇を潰してもらっていただけたらなと思います。では、今回これで以上となります。いかがだったでしょうか？よければ、いいね、チャンネル登録、よろしくお願いいたします。それでは、また次の動画でお会いいたしましょう。ジーク、ジオ。